やはり放射性物質をですね、きちっと封じ込めるっていうのが大事で、今双葉大熊町ともにですね、周辺の立地の方々のですね、ご帰還が始まっているような状況にもなってますから、廃炉作業を進めることももちろん大事なんですが、そういった安全管理っていうことをですね、まずは最優先に考えていく必要があると考えてます。水圧のジェットを使って、格納容器にある扉に穴を開ける作業をやってますけれども、一時保管の方ができるんですけれども、その先に例えば実際に処分の。その原子炉格納容器、それから原子炉内の状況っていうのはまだまだ全然よく分かってないところがあります。で、そういう意味で、これからデブリ取り出しを始め、徐々にその取り出しをしていくという中で、いろんな事実関係というのが見えてくると思います。格納容器の中の調査っていうのは一部やりました。で、実際につかめるっていうところまでは分かりました。で、じゃあその情報としてはまだそこまでしかないので、じゃあそのデブリをどういうふうに取り出せばいいのか、実際つまめるものもあれば、もしかしたらもう少しこう固まってしまってる、要は構造物なんかとくっついてしまっているようなものもあります、あるかもしれませんので、そういったものをですね、この後ですね、徐々に取り出しながら、ないしはその格納容器の中の調査をしながらですね、やり方、どこまでのことができるかっていうのが、具体的なことが見えてくるんだと思ってます。全量取り出しする方針については変わりはないという理解でいいでしょうか。そういう意味で、現場っていうか、その圧力容器、格納容器の中の状況が見えてきて、また変更っていうのはあるとは思います。むしろそういった技術開発っていうのかな、その技術の進歩っていうところに、我々は期待もかけてるし、それはどんどん進んでいく話だと思ってます。これからその格納容器の中の調査をやっていく中で、徐々にそのどういった技術を使わなければいけないかっていうのが見えてくると思います。処理水については、ご存知の通り、国の方で今議論していただいている状況だと思います。その結果に従ってですね、我々地元の方も含めてですね、丁寧にご説明し申し上げていくことがですね、まずは大切なことかなというふうに思っております。現段階でどういうやり方にするかが決まってませんので、これから具体的なものが決まって、どういった形でお示ししていくのが一番いいのかっていうのを決めていく話だと思います。無人に立つのもあないでしょうし、安全でしょうし、書き込まれて、説明の方もされていただければと思います。スラッジについては水分を含んでますので、まずは脱水をしてあげて、より安定な状態で保管していくっていうことが大切かなと思ってまして、未処理で使ったスラッジがですね、今プロセス建屋の地下に保管されてますけども、ああいったものをですね、抜き出して、きちっと安全な状態、安定した状態で、まずは一時的にここの発電所の中で保管していくってことだと思います。で、この先、その後の、処分みたいな話はですね、もう少し技術開発みたいなこともやっていかなきゃいけないんだと思ってまして、処理処分の方法っていうのは、その後にですね、いろいろと決まっていく話かなと思ってます。で、脱水のその先の保管の仕方っていうのはまだ見えてないと私は思ってますけど。
まあ、我々この廃炉作業を進めるにあたってやっぱり作業員の方がいますから、はい、その作業員の方の、まあ、被爆線量っていうのももちろんあの我々はきちっと考えて、あの仕事というか作業を計画して進めていかなければならないと、まあ、あのよく被爆低減対策の仕方としては、まあ、一つは遮蔽をする、はい、でそれからまあ、あの近づかない、それからあとまあ時間を制限してあげるって、こういうやり方があるわけですけども、まあで実際にあの技術的な話としてはあとは遠隔でやっていくっていうようなやり方もありますので、まあそういった部分をですね、あの組み合わせながらあの作業の計画を作る、作業の仕方をこう考えていくっていうことだと思ってます。でこの廃炉の作業って急にあの今日行って明日仕事ができるわけではないので、やはり長期間にわたってこういう仕事をお願いしたいというような話をですね、きちっとあのお示しして、まあ、計画的に人あの要員の確保、それから要員の教育みたいなことをしていただきながらやっていくことで、あの仕事は成り立っていく話かなと思います。あのちょっと 遠い将来のことはもう本当にまだこれからいろんなことが分かってくると思いますけれども、やはりこの10年の間、この先の10年のところで燃料をきちっと取り出すということと、まあ、それからまあ2021年からですね、まあ、まあロボットアームを使いながらデブリを取り出していくと、でこれをやはり安全に進めていくということだというふうに私は思っています。まあ、その次の10年なのか20年なのか分かんないですけれども、あのどういったあの方向に進んでいくのが一番最適かみたいなことが見えてくるんだと思います。今あの、まあ、昨年ですか、あの大熊の大柄地区にもですね、あの地域の方も戻ってこられているという、まあ、そういう状況下にある中で、より一層の安全確保をしながらですね、廃炉を進めていくと、作業上何かこう問題が発生するとやはり皆さんに、まあ、せっかく帰ってこられた方、それからこれから帰ってこられる方に対してやはりその安心というか不安感をあの与えてしまうということは、それはもう我々からすれば福島復興に対して、まあ、要はブレーキをかけてしまうということにもなりますので、より確実な方法を取っていくということが、あの我々が福島復興に貢献できることだろうなというふうに思っています。